最も珍しい猫5選。ゴイラパーマ。くるくるとした天然パーマの紐が特徴。突然変異から生まれた珍しい猫。抜け毛が少ない猫としても知られる。4ニッシュレックス。波のような紐を持つ猫。大きな耳と細い体が特徴。独特な見た目で世界でも珍しい。3位カーオマニー。タイ原産の希少な猫。純白の紐が特徴。左右で目の色が違うオットアイの個体も多い。ニイソコケ。ケニアの森林で発見された自然発生した珍しい猫。世界でも数が非常に少ない猫として知られる。1位は狼猫とも呼ばれる。部分的に毛が少ない独特の姿。突然変異から生まれた非常に珍しい猫はリコイ。